どこにいても世界の外れのように思える。なりたい自分を追いかけてやってきたこの街に僕の居場所なんてなかった。なりたい自分、なんだそれ。僕の居場所、なんだそれ。僕は自分がどこにいるのかわからなくなって、どこに向かえばいいのか知りたくて地図を広げた。だけど頼りにしていたはずの地図は真っ白だった。僕は今どこにいる、わからない。迷子になった。でも動かなければいけない。そう思って街をさまよっていると、どこからともなく声がする。ここは夢にあふれた素敵な街だよ。知らぬ誰かがそう言ったこの街は僕にはまるで違って見えた。闇の世界を無神経に照らす光が僕の心を逆なでする。ここは素敵な街なんじゃなかったでしたっけ。やっと気がついた。ここに多くの人が言う夢なんてキラキラしたものは存在しないよ。喧騒がうるさい。ノイズ、ノイズ、耳を塞ぐ。ああ、見たくないものが多すぎる。どうすればいい？誰か教えてくれよ。必死になって叫ぶ。叫ぼうとする。あれ？音が出ていないのかな？僕の声は誰にも届かない。それでも何かを吐き出したくて、静かに叫ぶ。叫び続ける。人はいるのに誰も見向きもしない。人とすれ違う、すれ違う人間たち。彼らはまるで僕だった。それはあったかもしれない未来、あるかもしれない未来。考え出せばキリがなかった。時間だけが無慈悲に進む。世界に置いていかれる。僕は見つけてもらえなかった。みんな帰った。かくれんぼ。夜が来て、家の片隅、ベッドの上、吐けば虚しくなるだけの声をためながら、僕はいつの間にか落ちるように眠っている。明日が来なければいいのに、そんなバカなことを妄想しながら。それでも日が昇ってしまうから、また旅を続ける。日々を生きる、生活をする、それしかできないから。僕はそうするしかないから。だって今死んでしまったらやり残したことだらけだから。僕は気がつく。あなたがいたことを、あなたがそばにいてくれたことを。僕の周りにはいつの間にか多くのあなたがいた。何かを表現するときに大切なんて言葉は安直すぎるかもしれない。それでもあえてここでは使うことにしよう。大切なあなた、あなた、あなた、あなたたちと出会って風が吹いた。部屋のカーテンが揺れる。心の霧が晴れる。あ、こっちに進んでみよう。正解なんてものはないのだから、今この瞬間わからなくても、とにかく歩みを進めてみよう。その先に何かがあると信じて。これは決意、決意。自分に言い聞かせる言葉。僕はこれを繰り返し、繰り返し言い聞かせる。そうやって不安定な自信を保つ。地図、
そうだ、地図を作ろう。自分だけの地図を作ってしまおう。旅はまだ始まったばかりだったらしい。しかしそれはいつか必ず終わる旅。僕はどこまで行けるだろうか。わからない。それでもこの現在地から歩いていこうと思う。居場所を作ってくれるあなたの大切な誰かになるために。そしてその先に僕が僕と出会うために。